ああ、いいじゃん。すごい、すげえ。いや、そうなんよ。なんかね、豪雨だったのよ、水瀬が、ディズニー行った時。いや、もう風も強えわ、雨も強えわ、終わったな、このディズニーって思ったら、いや、やっぱり寒かったっす。最近クソ暑かったから、ディズニー行った時も寒いかなーって思って半袖用意してたんだけど、寒いよって言われたから長袖用意したのね、マジ正解だった。水瀬基本的にミニスカしか履かないんだけど、ミニスカで地獄みたいね、マジで。寒すぎる、寒すぎた。死んだわ、正直。